魚が多い。鳥じゃないですよね。確かに鳥ばっか食ってる人には分からんやろな。食べられてへんですね。無理してるでしょ、やっぱり。いじられるの嫌で魚買うてきたんでしょ。返事はポケ言うてくださいよ。それ待ってる間でしたよね。人を攻撃した分。